教えてロビン、チョッパーのもっと知りてーぞこの野郎。おいみんな、麦わらの一味の戦意チョッパーだ。考古学者のロビンよ。ロビン、今日もよろしくな。情報は強力な武器よ。しっかり覚えていきましょう。今回紹介するのはこいつ、ロブルッチ。世界政府直属の諜報機関サイファーポールの一人。鍛え上げた肉体を武器とする大義、六式の使い手よ。6月2日生まれで、好物はブランデー。そしてゾーン系悪魔の実、猫猫の実、モデル、レオパルドの能力者でもあるわ。初めて俺たちと会ったのはウォーターセブン。古代兵器プルトンの設計図を手に入れるため、5年も CP9 の身分を隠してガレーラカンパニーに潜入してたんだ。正体を現したルッチたちはロビンを世界政府の島 NS ロビンに連れ去っちまったんだ。闇の正義の名のもとに。あの時みんなが来てくれなかったら今の私はなかったわね。ルフィがルッチをぶっ飛ばしてロビンを連れ戻すことができたぞ。現在は世界貴族直属のサイファーポール、イージスゼロにいるようね。それにしてもこいつなんで肩に鳩乗せてんだろう。エッグヘッドはますます混沌とした状況に向かっていくわね。今回はここまで。また次回会いましょう。